やどうネジがいいね。そうそうそう。手下ろした方がいい。ここもね。で、スピード調整。お疲れ。ここネジ外してやるからめっちゃ綺麗。
しゃ。何がよっしゃかよくわからんけど。開いてますね。そうやね。まあ新品じゃないからね。でもしゃあない。テストしたんですよ。アルミです。